元気になっていただきたいので、僕の最近起こったついてない話をちょっとしたいなと。今朝じゃないね、最近なんですけど、僕毎朝、自転車でまず最寄りの駅まで行くんですね。で、まあ、電動付き自転車で行くんですけれども、まあ、目覚めがすごく良かったんです。で、意気揚々とあの駐車場、駐輪場に行ったらば、まずその電動アシスト付き電動自転車が、まずパンクしちゃってました。いやいや、ないだろっていう感じだったんですけど、ただこれはその時の例えば気分だったりとか、まあ、その時の環境によって180度こうぐるっと変わってしまうものなんじゃないかなと思います。ただ一つだけ変わらないことがあります。それは何かというと、人生の時間、時間は有限であるということです。人生の時間、このお尻というのがもう決まっているということは、これはもう紛れもない事実ですよね。で、この限られたこの時間の中で、私が何を思うかというと、一つだけ今年の2月に起こったエピソードをお話をさせていただきたいなと思います。今年の2月、私の、まあ、札幌に住むおばあちゃんが、90歳で、大往生しました。亡くなりました。私も親族として、お葬式に参列をさせていただいて、そこで見た光景というのが、まあ、おばあちゃんを囲んでですね、友人の方、まあ、知人の方、本当にもう実にこう多くの方がおばあちゃんを囲んでですね、まあ、ありがとう、本当にありがとうという言葉をこうしきりに皆さんかけていました。で、まあ、それを見た時に、まあ、私が何を思ったかというと、本当にこう当たり前のことかもしれないんですけど、やっぱりこういう生き方をしたい、こう生きたいなって思ったんですね。まあ、おばあちゃんは皆さんにこう、おばあちゃんってどういう人ですかって聞くとですね、大抵の皆さんが、まあ、人のためによくこう動いていた人だと、誰かのために何かこう動いていた人だっていうことをよく耳にしました。で、まさにその光景、僕が見た光景というのが、おばあちゃんのこう生き方そのものだったんだろうなと思います。で、おばあちゃんのこう人生のこう時間をこう生きてきた中で、この最後の最後のこのクライマックスで僕が見た光景というのは、おばあちゃんの人生が実を結んで大輪のこう花を咲かせたような感じに僕は見えました。まあ、人生の時間というテーマの中で、私が今回のテーマにさせていただいて考えたことというのが、やっぱり有限であるからには、すごいこう壮大なねテーマではあったんですけど、有限であるという事実を目の当たりにして、おばあちゃんのその光景を目の当たりにして、やはりこう地に足をつけて、今私の仕事でもある生命保険の仕事は誰かのために立つというところを信じて続けること、これがもう全てなんだと思いました。おばあちゃん、僕小さい頃散歩によく連れてってくれたんですけど、こう手をつなぎながらですね、こんなことも言ってくれました。ひろくん、ちょっと下を見てもすごいこれ花は咲いてるよね、これ季節外れのタンポポだね、綺麗だねっていうこととか、4月、桜が咲くと、いやひろくちょっと見てこれすごい桜だね、当然だけどすごい桜だね、もうすごく綺麗だねとか、ひろくんちょっと空見てごらん、空って青いよね、もうすごく広いよね、いやーこんなに感動することってここにあるんだね、そんなことも言ってくれました。これを今こうパッと思い返すとですね、こうおばあちゃんがよく言っていたそういうことが、日常の幸せ、こういうことにこう気づけるおばあちゃんとともに、僕の人生の時間っていうところを使っていきたいなと思います。おばあちゃんと共に生きていきたいなと思っています。ありがとうございました。